鈴木です。いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、ギターアンプ開封したいと思います。で、やってみましょう。以前ですね、以前ギターをですね、ゲットして、それ動画に上げてたと思うんだけれども、元はといえばロジックプロを始めたらギターが必要だなって話になっちゃった。で、そのギターを始めたらやっぱりちゃんと練習もしなきゃいけないなっていうことで、まあ、その都度ちょっとロジックプロを立ち上げるのはめんどくさいな。じゃあちっちゃなアンプがあったらいいなということで探していたんですけれども、かなりたくさんあるんだけども、どうもこれが一番良さそうだなというものを選んでみました。小さいんです、すごく。ポジティブグリッドの、スマークミニっていうやつなんですけれど、よいしょ、こういうやつです。えらい小さいです。片手で持てるぐらいですから、ちゃんとこう、取っ手というか、これもくっついてます。ポジティブグリッド、スパークミニというやつですね。下にこう、なんかウーファーみたいな感じで、ということなんですけれども、非常に小さい。まあ、これほど小さくはないんだけど、フェンダーとかマーシャルとかもね、小さな練習用のアンプは結構いろんなところから出ているんですが、楽器屋さんで音を出してみたら、こいつの音が一番すごかった。最近あれですよね、BOSE とかとApple のホームポッドなんかもかなり低音が出る。技術がどんどんと進化をして、コンピューテーショナルサウンドっていうのかな。で、それをこのコンパクトギターアンプに導入したような感があります。ボリュームしかついてないんですよ。一応3つついてるんだけど、これはセレクターです。ギターのボリュームと、それからあと iPhone なんかの音がここに、そのボリュームがこれなんですよ。もうそれっきゃついてないですね。あと、ギターからのシールドがここに入ると。ね、これ電源スイッチですね。こうやると電源スイッチがここに入ります。USB でこう充電すると。で、補助入力がここについてるんですよね。なんかプレイヤーからここに挿す。ラインアウトがついてるんですね。これいいな、ラインアウトか。ちょっとこれチェックしてなくて。で、こうやって音を出すってことはですね、これをちょっと収録をしたいっていうこともあってですね、そのためにはマイクがやっぱり必要だろうなと。ちょっとマイクも用意しちゃいました。このギターアンプ用にね。まあ、ギターアンプっていうか、まあ、今後アコギやるかもしれないし、オーディオテクニカの AT の2035っていうコンデンサーマイク。どんな具合になってるかというと、結構しっかりした説明書ですね。中から、これは何だ？マイクのサスペンションがついてます。これが本体。こういう感じです。高級感があります。音も良さそうなので、このちっちゃなギターアンプの音を取るときに、こんな感じ。こう上から吊ってもいいし、こういう感じで音を取ってみたいと。こういう収録でも音を取れるし、iPad でこうロジックを立ち上げて音をここに入れるということもできると。ロジックに入れるときはタスカム経由で入れると。まあ、収録するときはモツ経由でとこれで収録をすると。ブームのスタンドも一緒に用意をしました。はい、こんなようなブームでデスクに引っ掛けてネジ合わせでこういう感じでサスペンションで吊ってと、一旦ちょっとこれで準備が完了したので、で、その前にですね、ハンドマイクにしてテストをしてみたいと思います。今上のマイクとこの AT2035 で撮っているわけなんですけれど、こっちのマイクとこっちのマイクで、まあ、音の違いがあるかどうかのチェックをしておきたいと思います。オーディオテクニカの音、どうでしょうか。まあ、こういう感じで撮れるマイクだと。いう感じですね。で、これを、まあ、通常はギターの前にぶら下げるということになります。じゃあちょっとこれからですね、アンプの前にですね、ぶら下げてみたいと思います。一旦音を絞りますね。マイクはこんな感じでぶら下げています。このブームアームの方にぶら下げているという感じですね。で、アンプがこの、これがアンプになります。今ギターのシールドも入ってますけど、これがマイクの XLR のケーブル。
こんな感じで取る準備ができていると。今現在はここの、持つの方に今挿してあります。通常はですね、タスカム経由で iPad のこっち側ですね、iPad の Logic Pro で撮るんだけども、今回は MOS の方につないで収録をしていると。これはですね、Mac の Adobe Audition に声とギターをマルチトラックで録音をするようにして、じゃあ次に、ギターの方をやってみたいと思います。今、ギターの、どうですかね、音取れてる感じですね。それでこの音については、このアンプはですね、コントロールが iPhone とか iPad でリモートコントロールをすると。これでスパークという、お、自備品がいきなり出てきた。はい、ここで接続をするって押します。で、繋がってくれ。お、接続に成功。これがはい。で、自分の設定したものをですね、ワンタッチでいつも音にすることができると。それからあとね、アンプがですね、たくさん選べるんですよ。さっき出てきたと思うんだけど、すべてにやるともうすごい。スイートメモリーだと、ちょっと優しい音になります。スタジオセッションというのがありますね。フランジャーの音がしますけどね。これ、コージーセレナーデ。コンペットクリーナー。ちょっとこれは、ファジーがかった音ですね。ダンシング・イン・ザ・ルーム。ロイヤル・クラウン。ウッドンブリッジ。ストーンブレーカー。カントリーロード。ブルースアーク。モダンストーン。まあ、いろんな音がします。ダークソウル。まあ、こんな感じでこれで、もう延々と出てくるんで大変です。それで、先ほどの、何にもかかってない音ですよ。これに対してですね、アンプのコントロールが、ゲインがこれで変えられます。それからあと、バスが、の増減。それからミドルの増減。それからトレブルの増減ですね。マスターボリューム。ということで、通常のアンプのコントロールがここに備わってる。からあと上の方に並んでる6個のエフェクターが、並んでまして、コンプレッサーが、今はコンプかかってるね。これコンプ切るとこうなる。それから、これがモジュレーションかな。なんかフランジャーだね、これ。ディレイ。これまだかけてない。これディレイかけると、こういう具合になります。それから、あと、リバーブかけると、今までのやつも全部そうなんだけれども、時間を長くするとか、ハイカットするとか、レベルをちょっと調整するとかですね、かなり綿密に調整が、すべてのアンプで調整することができる。このアンプの数の多さ、全部試しきれていないし、エフェクターもまだちゃんと追い込んでいないという状況ですね。あとですね、このアプリは、
このミュージックのやつをやるとですね、いろいろ出てくるんですよ。これ多分有名な人が、これかけても大丈夫でしょう。と、クイックジャムってのがあって、これ、コード進行を決められるんですよね。まあ、これデフォルトでこういう風になってるんだけど、自分の好きなコード進行をあらかじめ入れておいて、それでこれに合わせて、クイックジャムってね、スマートジャムっていうのもあるんだよ。これなんで。セッションをしろっていうわけですよね。このぐらいのテンポ。そうすると作曲中になる。これエディット。あ、ここでコードを変えることもできる。スマートジャムに曲を教えて、それに合わせて練習ができる。と、さらにすごいのがこれ。例えば、こういうのを聞くと、すごいよね。これで一緒にとジャムることができると。素晴らしい。この Apple Music ってのがこうあって、ここでプレイリストから選ぶことができる。これすごい。こうやると、これかけちゃまずいよね。これは、ベイビーフェイスの How Long How Come。で、これコードちゃんと引っ張ってくれるんですよ。すごいよね。いうことでですね。で、Apple Music で聞いたやつはですね、最近再生した内容ということでここに出てくるんですよね。おっとっとっと、これもかけちゃまずい。という具合です。なんかすごいことになってますね。この中にはさっきのあの地味編みたいな有料のものもあるようです。それからあとですね、ローファイ、なんかローファイがあったな。こういうのも練習曲として使えるということですよね。使えるものがたくさん揃っているようです。なんかすご。ちょっとこれ、全部把握しきれていません。時間がかかりそう。以前撮ったダウミュージックを流しながら撮る場合は、どうしたらいいかと、作ったやつを流しながらギターを弾いてみるということですね。で、これでですね、以前作ったやつを、ですね。ということでですね、実際はこう流しながらここに音を入れていくと、これもクリアに取れそうだなという感じですね。ということでですね、スパークミニ、すごいですね。まずもうとにかくコンパクト、しかも信じられない音ですね。それからあとコントロールが iPhone とか iPad でできちゃうと。ということで、しかもこのiPhone とか iPad でもうたくさんのアンプシミュレーターがついて、たくさんの音が選べて、まあ、一つ一つのアンプも調整が当然できて、エフェクターもたくさんつながっていると。まあロジックもアンプシミュレーター、すごいんだけれど、まあ、スパークメディに入ってるシミュレーターもすごいです。手元に置きながら iPhone をいじりながら、直感的にできるのがいいかなと。それからあとバッテリーが内蔵してるっていうのもすごいですよね。もう簡単にこうちょこっと持って行ってもすぐ使える。外に持って行っても結構使えるかもしれないですね。音量も結構あるし。それとあと Apple Music がね、このアプリで開くことができて、しかもその選んだ曲がコード分析までしてくれて、すごいなと。ちょっとありえないコードまで作ってくれちゃう。まあそれはいいとして、であと練習曲とかコード進行を決めて作ることもできるし、ポジティブグリッドが作った練習ビデオもすごい、コード付きだし、で合わせてジャムることもできる。
一日中できそうな感じ。なんていうのかな、このアンプ買ったら、すごい練習システムがついてきたっていう、そんな感じですよね。今までにこんなのないなっていう、この会社の結構ぶっ飛んでるっていう雰囲気がします。まあ音もぶっ飛んでるけども、そういった意味ですごいと。それとあとは、オーディオテクニカのマイクですね。AT-2035 というやつ、コンデンサーマイク。自由に使えるマイクが増えると、収録の幅も広がるっていう感じだし、それでちょっとさっき撮った音を聞いたら、ちょっとアストンに比べるとしっとりした感じかな。マイク沼にはまると困るなぁと思いつつ、マイクは音を取る時の重要な要素だなということも感じます。まあしかし、このロジックから始まって、キーボードからギターになってアンプになって、収録マイクまで来ちゃってだんだん深みにはまってきたっていう、ロジックの音源も、たくさんの高品質な、サウンドライブラリとかとセッションプレイヤーなどの音源に加えて、ギターのダイレクト録音ができたり生音の収録もできたり、なかなか、まあ、最近のこの DAW なんか活況を呈しているような感じがしますね。本格的な音作りができそうで、面白い世界だなと。ということで、今回はポジティブグリッドのスパークミニと、あとオーディオテクニカの AT-2035 の開封レビューでしたが、いかがだったでしょうか。アンプを、まあ、練習用に1個用意するっていう、まあ、こともあるんだけども、まあ、それに加えてですね、そのトレーニングシステムがすごいっていうこと。今回マイクも一緒に導入したんで録音周りが広がったというところもすごく大きなところかなというふうに思います。 あとそれと Apple の WWDC が6月の10日日本時間で言うと11日の夜深夜になると思うんだけれど、非常にこれも楽しみで、まあ、ちょっと一部の話によるとチャット GPT がSiri に乗っかるっていう話もありそうな感じで、とても楽しみですね。ということで、いかがだったでしょうか。この Vlog では、Apple をはじめとした新しいデジタルテクノロジーについて気がついたところを配信していますので、もしよかったらチャンネル登録とベルマークポチをお願いできれば幸いです。あと、面白いと思っていただいたら、高評価の方もよろしくお願いします。それではまた。